電車が到着します。黄色い線までお下がりください。この電車は秋田新幹線小町82号東京行きになります。貨物82号東京行き、まもなく12番線に入線してまいります。黄色い線まで下がってお待ちください。黄色い線まで下がって